二十七、踏み言葉、なめき人こそ。踏み言葉、なめき人こそ、意とど憎けれ。よう名の目に書き流したる言葉の憎さこそ。猿まじき人のもとに、あまりかしこまりたるも、げにわろきことぞ。されど、わが得たらんは断り。人の元なるさえ、憎くぞある。 大方、差し向かいても、なめきは、など書く遊覧と、傍らいたし。まして、良き人などをさもうす者は、猿はおこにて、糸憎し。男衆など、悪く言う、糸悪し。我が使うものなど、おわする、のたもう、など言いたる、糸憎し。ここもとに、 はべりという文字を荒らせばやと聞くことこそ多かれ。愛うな、など言葉はなめき、など言えば言われる人も笑う。各覚えゆればにや、あまり長老するなど言われるまであるも人悪きなるべし。天上日と最小などを、ただ名乗る名を、いささかつつましげならず言うわ。 意と片わなるを、けぎよくさあ言わず、女房のつぼねなる人をさえ、あのお前、君、など言えば、珍かに嬉しと思いて、ほむることぞいみじき。天井日と金立ちを、お前より他にては、つかさをのみ言う。また、お前にて物を言うとも、きこしめさんには、などてかは、マロが、 など言わん。さ、言わざらん憎し。かく言わんには、などて、わろかるべきことかは。ことなることなき男の、引き入れ声して、縁立ちたる。住みつかぬすずり、女房の、物ゆかしゅうする。ただなるだに、いとしも、思わしからぬ人の、肉げごとしたる。ひとり、車に乗りて、物見る男。 いかなるものにかあらん。やんごとなからずとも、若き男どものものゆかしゅう思いたるなど、引きのせてもみおかし。好きかげにただ一人輝いて、心一つにまぼりいたらんよ。